クリーニングによる不具合修理が増えています。なぜでしょうか？それは正しい道具を使わない技術力の低い個人業者が増えているのです。スマートフォンの復旧により、アプリで地域の個人業者を選び、簡単に依頼できるようになりましたよね。そういったポータルサイトの復旧により独立しやすくなり、個人事業が増える。そうすると競争し合って価格を下げ合うという現象が起きています。もちろん、価格が安くいいサービス受けれるのであれば、それはいいことです。現に安くいい業者もいます。安い質が悪いではないです。ですが、そういった流れにより、技術力のある業者さんがクリーニングしなくなってるんです。お米の問題のように、消費者が安さを選びすぎると、美味しいお米が食べられなくなる。エアコンクリーニングも、丁寧で、安い有料な業者がいなくならないよう、ポータルサイトの口コミ、広告だけでなく、その他ネット口コミや、総合的に信用できる業者さんを選んでね。